俺の名は青柳智樹。高校を卒業して17年。5年ぶりに同窓会が開かれると連絡があり、俺は喜び勇んで参加することにした。同窓会は盛大で、参加人数も300人を超えていた。今年はすごいな。よくこんなに集まったもんだ。懐かしい顔に会い、酒を飲みながら近況を話していると、教師になった者や医者になった者などがいる一方、恥ずかしそうに派遣社員だという者がいたり、役者になりたくてバイト生活だという者もいる。人生いろいろだと思っていると、佐野健太に声をかけられた。やあ、ともきじゃねえか。こいつは高校時代に暴走行為にはまり、暴走族に入ったと言っていた。卒業したらヤクザになるんだとよく話していたのを覚えている。俺は逆に中学高校と真面目路線を突っ走り、あまり友達もいなかった。だが俺は生まれながらにヤクザ家系で、父親は青柳組の組長だ。それを知っている健太は、俺もヤクザになり青柳組を継ぐのだろうと思い込んでいるようだった。てめえはもう幹部なんだろ？それとも若頭になったのか？あ、こいつやっぱり俺がヤクザになったと思ってるんだな。いや、そんなことはないよ。なんでだよ。青柳組の息子なんだから組に入ったんだろ？俺は高校卒業してすぐに田中組に入ったんだぜ。そうなのか、よかったな。ヤクザになるって言ってたもんな。ああ、有言実行さ。しかも俺は若頭だからよ。ヤクザが天職だったんだな。そうか、よかったな。じゃあ俺はこれで。何がこれでだよ。どうせ他のやつと話しても話なんか合わねえだろ。ヤクザはヤクザ同士だろうが。いや、俺はよ、同窓会ってのが久しぶりでな。ずっと来てなかったんだよ。お前は来てたのか？なあ、俺は連絡が来るたびに出席してたよ。そうなのか。下っ端でも組長の息子だとその辺は自由ってことか。羨ましいな。それなのに若頭になってないってのは不思議だけどな。俺は兄貴がいるからね。なるほどな。兄貴がいたんじゃ若頭になるのは無理か。でもあれだろ、兄貴が組長になったらお前が若頭だよな。そこまでまだまだ先だろうけどな。青柳組は兄貴がいるから俺なんかお呼びじゃねえんだよ。なんだよ、お前が俺と同等になってくれねえと話が合わねえじゃねえか。そうだな、俺が組長になる頃までにはせめて若頭、いや幹部になっててくれよな。そうしてくれないと俺が困った時に力を貸してもらいづらいからよ。力を貸す？それはどういうこと？田中組には入ったけどよ、田中ってのはそんなに大きな組織じゃねえや。俺は田中をでっかい組織に育て上げてんだが、組長はでかくすることよりも組員のための組織にしたいらしくてな。もういい組長じゃないか。確かにいい組長だけどな、俺としちゃちょいと違うのさ。だから俺が組長になったら、その時はでかい青柳の力を借りてって思うんだよ。なんせ俺たちは同級生だ。同級生といえば仲間と同じ。なんなら射程みてえなもんだろ。射程ね。それだけ近しい関係だってことだよ。だからさ、お互いに助け合ってやっていきたいのさ。でもね。いや、今すぐってんじゃねえんだ。だからそんなに深く考えなくてもいいのさ。ただ、その時が来たら助け合おうってことなんだからよ。まあそうなんだろうけど。俺の目標はよ、田中組を関東一にのし上げることなんだ。そのために頑張って、この若さで若頭になったんだからよ。そうか。でもね。なんだよさっきから。歯切れが悪いじゃねえか。だからさ、俺はヤクザじゃないから。何言ってんだよ。お前がヤクザにならないわけねえだろうが。俺にそんな嘘をつく必要はねえだろ。お前は昔からヤクザ家系だってことを隠してきてたけどよ。何もその年になってまで。いや、そうじゃなくて、本当にヤクザになってないんだ。本当なのか？なあ、本当だよ。なんでだよ。いや、なんでって。お前の親は組長なんだから、ヤクザになるのは当然のことだろうがよ。いや、まあ、普通に考えればね。
でも兄貴がいるわけだし、別に俺がヤクザにならなくてもいいかなって。ヤクザにならないで何してんだよ。健太は急に語気を強めた。そんなに俺がヤクザにならなかったことが腹立たしいのだろうか。何って、製薬会社で研究してるよ。研究？製薬会社とか言って、やばい薬を作ってるんだろ？やばいってなんだよ。裏の家業なんじゃねえのかよ。だったら、こっちにも流してくれよ。どんな薬だよ。普通にウイルスを撃退できるような薬を研究してるよ。ウイルス？そんなもんじゃ金にならねえだろうが。でも、それで助かる人がいるわけだから。人を助けてもしょうがねえだろうかよ。薬だからね、本当に。本当に薬なのかよ。本当に薬だとしたら、どうしてどうしてどうしてそんなものを作ってるんだよ。お前ならもっとでかいことができるじゃねえか。俺は高校卒業して大学に行ったんだよ。そこで研究にハマって、研究が続けられるところに就職したんだよ。それが製薬会社だったんだ。嘘だろ？いや、本当に。なんでだよ。なんでそんなつまらねえことしてんだよ。青柳の息子がよ。つまらないことはないよ。俺は好きなんだから。お前は青柳の息子なんだぞ。やろうと思えば日本を取れるくらいにすげえ組織じゃねえか。だから俺はお前に力を貸してほしくて、こうしてこんなクソつまらねえ同窓会に参加したってのに。縁が切れちまったから、その縁をつなぎに来たんだぞ。そうすりゃまた縁がつながって、この先お互いに助け合うことができるって。俺はそれを信じてきたってのに、それなのにてめえは製薬会社で薬を作ってるだと。こんなバカな話があるかよ。いや、そう言われても。いや、許せねえ。こんなくだらねえ男のために、俺は大事な時間を使ったのかよ。それは申し訳なかったけど、別に俺が頼んでやってもらったことじゃないし。頼まれたとか頼まれてねえとかそんなことじゃねえんだ。俺は関東最大田中組の次期組長になる男だぞ。それなのに。ちょっと待ってよ。田中組はそんなに大きな組織じゃないでしょ。盛りすぎだよ。だから言ってんだろうがよ。これから俺がでかくするんだってよ。そのためにてめえと手を組みたいと思ってたってよ。それなのにヘラヘラしやがって。ヘラヘラとか言われても、それは勝手な思い込みだって。ヤクザの家に生まれたんだから組織を継ぐのは当然のことだろうがよ。そんなことないから。俺の兄貴は兄貴が後を継ぐから俺には自由にしていいって言ってくれてるんだよ。てめえは何も分かってねえんだ。組織をでかくするためにはてめえはどうしても必要な駒だったんだ。それなのに自分勝手に一般企業なんかに勤めやがって俺の夢をぶち壊しやがって。そんな。そう言うと健太は怒りが爆発したらしく、300人が見ている目の前で俺をタコ殴りにしたのだった。いいか、今からでもてめえもヤクザになれ。俺のためにヤクザになって早いところ若頭になれ。それで俺のために働きやくれ。なんとも言いようのない驚きだ。痛いな。痛いじゃねえんだよ。周りにいる同級生たちは急に殴られた俺を見て、一体どうしたのかと言っているが、誰も助けようとはしてくれない。そりゃ、いくら同級生とは言っても、相手はザ・ヤクザ、ザ・チンピラという感じだ。これで手出しすれば、自分たちも巻き込まれるのは目に見えている。はは、わかったがよ。てめえは家に戻ったら、すぐに父ちゃんにヤクザになると言え。それで若頭にしてもらえよな。そんな簡単に行くわけないだろう。行くだろ。お前だって、ガキの頃は単車転がしてたじゃねえか。あれは趣味だよ。バイクなら今でも乗ってるしね。休日には仲間とツーリングを楽しんでるよ。やっぱり仲間がいるんだな。そっちの仲間じゃなくて、ツーリング仲間な。どうしても俺をヤクザに仕立て上げたいらしい健太は、仲間と聞くだけで同族であると思いたがるようだ。てめえはな、必ず俺の手足になるんだよ。
それで田中組を世に知らしめるのさ。いいな。俺はため息をついた。同窓会に来て、ここまでわけのわからないことを言われるなんて、思ってもいなかったからだ。だが、このままでは付きまとわれかねない。へえ、そうか。じゃあさ、組の事務所教えてよ。どこなの？事務所だと？そうだよ。力を貸してほしいんだろ？まずは組長に挨拶して、今後のことを相談しなくちゃ。今からやれば、関東に名を轟かせるのもそう遠くはないだろう。なるほどな。確かにその通りだ。そうすりゃ、俺が組長になった時には関東制覇してるかもしれねえや。自分を若頭だと言い、次期組長だという健太はよほどの野心家らしい。俺とは真逆だな。まあいいんだけど、別に本気でお前が言っていることを信じたわけじゃないしな。俺は立ち上がると、殴られて腫れた顔をさすりながらスマホを取り出し、電話をかけた。すると、俺の護衛が会場に入ってきた。その姿は黒のスーツで護衛とも見えるが、ヤクザにも見える。ヤクザなのだから、ヤクザに見えるのも当然なのだが。護衛の一人、高田は殴られた俺を見て顔色を変えた。若、どうしたんですか？どうして殴られてるんです？護衛についていながら俺が殴られたのだから、組に帰ったら組長に怒られる高田たちは気色番だ。誰がやりやがった？てめえか！てめえがうちの若を殴りやがったのか！さすがは青柳組の幹部だ。その迫力は並ではない。高田さん、いいよ。ですが若。高田が俺を若というのを聞き、健太は驚いた。若ってことは、やっぱりお前は若頭なのか？違うよ。組長の息子だから若って呼ばれてるだけだよ。高田さん、今から田中組に行くから。田中組？それはまたどうして？こいつは田中組の若頭だそうです。だから、話をつけに行きます。話を？そう。だから、車を会場前に回してください。俺がそう言うと、高田は他の者に視線を向けた。すると、目を向けられた男はすぐに会場から走り去っていった。それを見た俺は、痛む体をやっと動かしながら、高田たちと共に会場を後にした。田中組事務所に着くと、健太を筆頭に事務所に入っていった。すると、突然の来客に驚いた田中組長。さらには大勢の黒服たちの姿に、出入りかと騒然とする組員たちだった。これは、どういうことだ？おい、佐野、どうなってるんだ？突然すみません。俺は青柳組長の息子、青柳智樹と言います。青柳組の？これは、確か智樹さんといえば、ご次男だったかと思いますが。はい、次男です。ということは、ヤクザではないと聞いておりますが。その通りです。僕は製薬会社で薬の研究をしています。ご立派なご職業で。それがまたどうして？はい。実は今日は同窓会だったんですが、そこで佐野くんに再会しまして。俺は会ったことを細かく話して聞かせた。すると最初はうなずきながら聞いていた組長だったが、しまいには眉を曇らせてしまった。それは、大変申し訳ありません。さすがに製薬会社勤務の俺に力を貸してくれと言われても何もできませんし、ヤクザになって早急に若頭になれと言われても困ります。そりゃ、もちろんそうだと思います。佐野くんは若頭のようで、この田中組を関東に知らしめたいようですが。え？今、なんと？関東に知らしめると。いえ、その前です。
若頭ですか？そう、そこです。佐野が若頭だと。はい。ですから、次期組長だと聞きました。それを誰から？もちろん本人からです。おい、佐野。どういうことだ？はい。てめえはいつから若頭になった？違うんですか？違いますよ。佐野は幹部ではありますが、幹部は幹部でも下っ端幹部です。そうなんですか。佐野、これはどういうことだ？若頭候補と言ったつもりでした。若頭候補だと？一体誰に言われたんだ？俺はてめえを若頭候補にして覚えはねえぞ。それは、そのつもりで日々頑張っているということでして。バカ野郎。だったらそれを口外すんじゃねえや。すいません。すいません。こいつは若頭じゃありません。それに次期組長なんてこともありません。多分、同級生の友樹さんに会って、見栄を張っただけだと思います。そうでしょうね。どうも言ってることがおかしいと思いました。せっかくの同窓会だったのに、本当に申し訳ないことをしました。こいつにはよく言い聞かせておきますんで。はい。よろしくお願いします。結局、終始笑いを交えた話となり、田中組長は、健太が若頭になることも、組長になることもないとはっきり言っていた。ところで、その顔の怪我は？まさか、佐野がやったなんてことは？はい。そうですね。言いたかったです。なんてことだ。すいません。本当に申し訳ねえことをしました。おい、佐野。てめえもちゃんと謝れ。さすがに、青柳の息子を殴ったということで、田中の組長は驚愕モードだ。そりゃ、俺が組長にどう伝えるかによっては、田中組が潰されるかもしれないのだから、驚き、慌てるのもわかる。そんなに恐縮しなくても大丈夫ですよ。今後は気をつけてもらえれば。もちろんです。ただ、このことは組長に報告させていただきますが。そうですよね。はい。それはその通りだと思います。健太は不祥不祥謝りはしたものの納得していないようだった。こうしてひとまず二度とこんなバカなことはさせないということで話は決着がついた。だがバカにされたと思った健太はそれでは済まなかった。それから数日後のことだ。俺は健太に呼び出された。しかも呼び出された場所はかつての学び舎だ。こんなところで思い出に浸ろうというわけでもないだろう。一体なんで呼び出されたんだろう。というか何の用だろうな。そうか。田中の組長に怒られて謝ろうと思ったのかもしれない。とはいうものの、あの健太がそんなに首相だとは思えない。だがそこは同級生なわけだし、仲直りのチャンスだと出かけたわけだ。ともき。なんか嫌な感じだな。健太。ずいぶんと懐かしいところに呼び出しちゃって。どうしたんだ？何かあるのか？この間はいろいろと世話になったからな。なんか世話したかな？まあ何を世話したか覚えてないけど、気にするなよ。てめえのおかげで組長にしこたま怒られたんだよ。この年になると怒られることってないからな。怒ってくれる人がいるっていうのはいいもんだよな。てめえ本気で言ってるのかよ。本気だよ。俺の会社なんて上司はいるけど、パワハラにならないように静かに注意するか、もしくは嫌味を言うかだ。おかげで何が言いたいのかわからないよ。それに比べて、お前ははっきりと言われるからわかりやすいだろ。羨ましいね。そうかよ。
俺はてめえのせいで組長に怒られたくもねえのに怒られたんだよ。しかもてめえは俺のことをバカにして笑ってやがったしな。バカにして笑っていた？何のことだ？俺が若頭じゃねえって組長が言った時さ、ずいぶんと楽しそうに笑っていたじゃねえか。ああ、別にそれを笑ったわけじゃないさ。きっと健太は勘違いをしていたんだろう。そういうことはまあかなりレアだけど、絶対にない勘違いじゃないしさ。気にするなよ。てめえに言われたかねえんだよ。俺が笑顔だったのは喧嘩になったり相手に不快な思いをさせないようにだよ。一般社会にいるとさ、そういう処世術が必要なんだ。上司と喧嘩なんかしたら最悪だし、同僚と喧嘩もしたくないからね。はあ、そうかい。だが俺にそんなものは通用しねえんだよ。通用しないと言いながら、健太だって作り笑いを浮かべるだろ。今だって笑ってるじゃないか。彼は笑ってるわけじゃねえや。笑ってないならその笑みは何なんだよ。てめえをぶちのめしたいのを我慢してるからだよ。はは。ということは、怒りを我慢するために笑ってるってことだね。十分処世術じゃないか。それにしても、あの時はちょっとばかり驚いたよ。健太が若頭だって言ってたから、本当に若頭だと思ってたら、実は若頭じゃなかったなんて。あれはな、確かにあの時は若頭だと言ったがよ。若頭候補なんだよ。もうすぐ若頭になれるのさ。だから若頭だって言ったんだ。そうか。でも、若頭候補でもないって、田中の組長は言ってたよな。そんなのは自分が思ってりゃいいんだよ。田中組はそういうシステムなのか？青柳組はそんなことがないからわからないな。組長が決めたこと以外は認められないからね。いいんだよ。田中組は俺がいるから成り立ってるんだからな。またしても大風呂敷を広げ出した健太に、俺は苦笑いだ。なぜそんなに自分を大きく見せようとするのだろう。何にもならないどころか、どんどん苦しくなるのではないか？そう思うのだが。まあいいや。それで、今日俺を呼び出したのは何の用？どうも、この間のことを謝罪するために呼んだんじゃないようだけど。なんで俺がてめえに謝るんだよ。そりゃ、俺が青柳の息子だからね。この俺を殴れば、田中組としては苦しい立場になるんじゃないの？それを組長に言われたんじゃないかと思ったのさ。で、謝る気になった。そう考えたんだけど。そうかい。残念だったな。俺様がてめえのようなヘタレに頭を下げることはねえんだよ。そっか。そういえば、この間も組長が謝れと言ったのに謝らなかったもんな。その辺筋が通ってるよね。悪い方に。何が悪い方になんだよ。だって頭を下げるだけで済むことだぜ。それを下げることもしないで、自分は間違ってない、みたいな態度をとってるんじゃないか。そんなことをしていたら、そのうちヤクザ社会でも生きていけなくなるんじゃないの？その辺考えてる？ああ、もちろん考えてるさ。だがな、俺はこびるつもりは毛頭ねえんだよ。そっか。じゃあ、謝るつもりもないのに、どうして呼んだんだよ。俺も暇じゃないんだ。さっさと用事を片付けよう。はあ？度胸あんじゃねえか。度胸なんてないよ。俺は喧嘩もできないしね。健太に挑むつもりもないよ。こないだ殴られたのも痛かったし。そりゃそうだろうよ。俺はヤクザだからな。そうだね。じゃあ、ヤクザと一般人じゃ接点がないんだし、この辺で帰ることにするよ。返すかよ。まだてめえとは話がついてねえんだからよ。これ以上話すことなんてないと思うけど。そうでもねえんだよ。俺の方は十分話があるのさ。一体何の話だよ。健太はニヤニヤと嫌な笑みを浮かべ出した。これはもう、処世術とかそんなものではない。獲物を捕らえた狼というところだろう。あれの拳がてめえと話したいって言ってるんだよ。お前の拳には口があるのかよ。ああ、てめえには見えねえだろうがよ。俺の拳は誰よりもおしゃべりなんだ。
俺には拳のおしゃべりは聞こえないと思うぞ。ずいぶんと余裕があるようだが、てめえにもちゃんと聞こえるように話してやるさ。それって、俺を殴りたいってことじゃないの？よくわかってるじゃねえか。その通りよ。どうしてだよ。なんで俺が殴られないとならないんだ？わかんねえかな。全くわからないよ。てめえはよ、田中の事務所で俺のことバカにしたんだ。おかげで仲間からも笑われてるのさ。こうなったら、俺としちゃてめえをボコボコにして、あの世に送らねえと気が済まねえんだ。唐突にあの世に送ることになってるけど、なんでそうなるんだよ。せめて病院送りくらいに留めておかないと、お前が刑務所に入ることになるぞ。大丈夫さ。刑務所なんて怖くはねえんだ。組長にまた怒られるぞ。その心配もいらねえや。何せ。あの世に送っちまえば誰がやったのかわからねえ。死人に口なしってやつだよ。それって、本気で俺をあの世に送ろうって考えてる？もちろんだよ。俺のことバカにしたやつは許せねえんだ。そうか。だからおとなしく殴られろ。健太はそう言うと、俺の胸ぐらを掴んできた。だが、その瞬間、俺の護衛が飛び出してきて、逆に健太を殴りつけた。なんだよ。健太、俺が丸腰で来ると思うか？いくらなんでもヤクザ相手に。しかもお前のような卑怯な奴相手にさ。でも、もしかしたら、本当に改心して謝ってくれるのかと思ったんだ。だから、護衛には隠れておくように指示したんだよ。まったく残念だよ。どこまでもバカな奴だな。なんだと？考えなくてもわかるじゃないか。俺は青柳の息子なんだよ。武器を持っていなくても、護衛という武器があるって思わないのかよ。きっとねえぞ。健太には拳があるだろうけど、俺にはそんなものはないんだよ。俺の拳はごく一般的だから喋ったりもしないしね。話しやがれ。話すはずないよね。話したらまた俺に殴りかかるつもりだろ。当然だろうが。困ったやつだな。大体、どうして、てめえだけで来いって言っただろうがよ。俺だって最初は一人で来ようと思ったさ。お前が謝罪するために呼んだと思いたかったからね。でも、どうしてもそうじゃないような気も拭えなかったんだ。だから護衛に隠れて見てもらうように頼んだのさ。くっそーってことは、てめえの顔を見た瞬間に叩きのめしたとしても、俺はこうしてこいつらに捕まってたってことかよ。そうなるね。ただ、俺に殴りかかってこなければ、こうはならなかったと思うけど。俺はどうするつもりだ？そうだな。俺にはヤクザのやり方はわからないからな。高田さん、こういう時ってどうしたらいいんですか？そうですね。田中組長を呼んだらどうでしょうか。そこでこいつの処分を話し合うということで。なるほどね。田中組長に電話してもらえる？はい。赤のためならお安い御用です。するとしばらくして黒塗りの車がやってきて、俺たちの前に止まると、中から組長と幹部たちが出てきた。田中の組長さん、お呼び立てしてすいません。いえ、とんでもねえ。それで今日は、まさか。田中組長は佐野を見ると、そう言って固まってしまった。そりゃ固まりもするだろう。ボコボコにこそされていないが、うちの幹部に取り押さえられているのだから、これが平和な状態でないことくらいは、誰にでもわかるというものだ。これは。組長さんが想像している通りだと思うんですが、佐野くんに呼ばれまして、来てみると、田中組の事務所に行った時に、俺がバカにしたと言われました。バカに？はい。俺が組長と笑って話しているのが、バカにしているように見えたようです。そんなバカな。そうなんですが、彼にはわからないらしいですね。まさかそれで？はい。殴りかかってきました。俺はこんなこともあるかもしれないと、護衛を連れていましたので、
今回は殴られずに済みましたが、さすがに2度目ともなると許すことはできません。そこで組長さんをお呼びしたというわけです。すいません。確かに一度ならずも二度までも、こんなバカなことをしたんです。許せないのは当然だと思います。それで、ともきさんにお怪我は？ありません。今回は大丈夫です。はあ、それはよかった。ただ、今回佐野くんは俺をあの世に送るつもりで来たようです。そんなことをしたら組長に怒られるぞと忠告したんですが、あの世に送ってしまえば誰がやったのかなんてわからないから何も心配はないって言っていました。なんて野郎だ。それでどうしましょうか。俺はヤクザの蹴りのつけ方を知りません。でも許すことはできません。どうするのがいいのか教えていただきたいんですが。そうですね。田中の組長は困ってしまったようだ。さすがにこんなことをしたのだから、それなりの制裁はあるのだろう。だが、何せ自分の組員だ。できることなら穏便に済ませたい。そんな気持ちが伺える。すると、高田が口を挟んできた。田中の組長さんよ。いくらあんたの組員でも、青柳の和歌をあの世に送ろうとしたんだ。このまま穏便になんてことはいかねえぜ。なんなら、今すぐ、青柳の組長に連絡して、あんたの組を潰してもいいんだぜ。いえ、それは困ります。わかりました。佐野に慰謝料を払わせます。それでいかがでしょうか？慰謝料ね。そいつはいくらだと思ってるんだ。3000万でいかがでしょうか？はあ、3000万だと。青柳の和歌の命が3000万ってのはどういうことだい？では、4000万で。ふざけるな。4000の倍、8000万で手を打ってやるよ。そうですね。その通りです。組長、無理ですよ。3000万だって払えないのに、どうして8000万なんて払えるんですか？うるせえ。てめえがバカな真似をしたのが悪いんだろうがよ。しみじみ払いやがれ。払えって言われても。佐野は無理だと繰り返し、泣きそうな顔になっている。金貸しを紹介してやるから、8000万借りて、あとはしっかり返すことだ。そんな金、どうやって返すんですよ。カニ漁船に乗せてやる。安心しろ。そんな。その後も、俺は変わらずに研究を続けている。ところが、今回のことで、田中の組長は、青柳の和歌がヤクザになると思い込み、周りに話してしまった。しかも、すぐにでも幹部になり、俺の兄貴が組長、俺が若頭となるため、これで青柳組は安泰だと、なぜかストーリーが出来上がってしまったのだ。おかげで、あちこちから祝いの言葉が父親のところに飛び込んできて、組としても、その噂を打ち消すことに躍起になった。俺としては、ヤクザになる気は全くないので、笑い話だと思っていた。だから、そのことを彼女に話したのだが、思った通り大笑いされた。そんなことがあったなんてね。さすが青柳組の若様。やめてよ。そんなつもりは全くないんだから。いっそヤクザになっちゃったら？嫌だよ。俺はヤクザになるつもりなんてないし、一生を研究に捧げる覚悟なんだから。ヤクザになって、やばい薬の研究に身を捧げたら？それも面白いかも。冗談だろ。俺は人を助けるつもりで研究しているのに、なんで人を廃人にするような薬の研究なんてしないとならないんだよ。ごめん。そんなにムキにならないでよ。本当にヤクザが嫌いなのね。嫌いというより、なんだろうな。嫌いなわけではないが、やろうとは思わないだけかもしれない。
私はね、ともきがどんな道を選んでも一生ついていく。だからヤクザになったとしても別れたりしないからって、それが言いたかったのよ。そう言って笑う彼女だが、俺の心にチクリと響いた。俺がヤクザになっても。そんなことはないと思いつつも、そんな日が来るような気がしたのだ。ご覧いただきありがとうございました。あなたからのコメントお待ちしています。チャンネル登録と評価もよろしくお願いいたします。